ません。はい、ありがとうございます。ああ、大変やね。取ったってええのなんなんやろう。俺は常に来日という超音波加湿器上下左右動かすことができるので手が入りました。蕎麦屋に20年間、第2ビルでやって、ここでだからもう23年かな、もう67になる。
よろしい？これがワンセット。すいません。ちょっと邪魔だったらずらして結構ですんでね。はい、ちょっとずらしてあげます。何しましょう。ビール。あ、やっと本格的に。そうやね。動き出しました。よかったです。これはちょっと石垣っていうのはちょっとはい楽しみで。はい。はい、構え。ちょっとYouTube。はあ。これ聞いて。はい。まあお前が店出す時はよっしゃ夢二したってくれって言ってそれからその方が竹久夢さん。竹久夢二がね好きやったからな。それからなんですね。夢二ってつけて。